皆さんこんにちは。今回は暖かい季節になったらぜひ履いてみたいグルカサンダルのお話です。さて今回グルカサンダルということで、こういったものですね。グルカサンダルというのが結構この季節になると人気で、いろんなの履いてる方いらっしゃるんですけども、グルカサンダルとは何かということなんですけども、こちら旧英国領インド軍でですね、そのネパール山岳民族によって構成された傭兵部隊、そのグルカ兵というのがあったそうなんですね。そのグルカ兵が履いていたと言われるのがこういった、まあ、サンダルだったらしいというのがよく言われているところです。で、まあ、そういったグルカサンダルなんですけども、例えばクロケット&ジョーンズとか一部のメーカーではこういったものをフィッシャーマンって呼んだりしています。つまりこれ漁師が履いていたサンダルがルーツだという考え方なんですよね。グルカサンダルの軽快な印象を拾って、春夏の定番バスクボーダーシャツとホワイトパンツの爽やかな色目で合わせてみました。この漁師のサンダル説というのもなかなか捨てがたいですよね。こう水辺で使う履物というと防水性を高めるという方向性で考えがちなんですけども、もう防水して何とかこう防ごうというのではなくて、入ってきた水がなるべく外にすぐ出ていくような、こう水はけのいいものという考え方で作っているんですね。でどうしてもこう足が濡れた状態って怪我しやすくなるので、足はしっかりこうつま先はオープントゥーのサンダルではなくつま先しっかりつけて保護する、かかともしっかりホールドするという、なので必然的にこういったデザインになるのかなっていうのはあって、なかなかこう、まあ、グルカサンダル、グルカ兵のサンダルということで有名なんですけども、フィッシャーマンという名前もなかなかこれ捨てがたいです。今日のコーディネートのテーマは大人のカジュアルスタイルです。足元をグルカサンダルで合わせることで上品できっちりとした雰囲気を残しつつ程よい抜け感を演出してくれます。でデザイン的に、まあ、そのグルカサンダルどういうふうに定義づけるかっていうのはちょっとこう拡大解釈しているようなものもあったりはして、若干曖昧な部分はあるんですけども、その大体のところでお話ししますと、まずはこういう革でこう何ですね、編まれたようなアッパーの形状ですね。であとこの足首の部分はほとんどの場合バックルがついています。これでまあしっかりと足首を固定したということでしょうね。であとはそのサンダルと言いつつつま先かかとがしっかりとこう保護されているような形状になっています。今日のポイントは白いデニムジャケットとグルカサンダルで軽快感を出してみました。ですのでその山で履いていたか水辺で履いていたかはちょっと置いといて、いずれにしても足をしっかりと保護しつつ、まあ、こう通気が良くて涼しいとか水はけがいいとか、そういったこう機能的な部分から来ているデザインなんですね。で今こちら手にしているこのグルカサンダル、こちらトレーディングポストオリジナルブランドから出ているもので、カラー展開は4色、こちらの型押しのブラックとダークブラウン、そしてスウェードのブラックとダークブラウン。でこちらサンダルと言いつつですね、作りは完全に普通の革靴と同じです。しっかりとしたアッパー素材、そしてラストはですね、通常あのトレーディングポストオリジナルで使用されている66という非常にこうスマートエレガントでフィット感のいいこのラストを使って作っています。そして靴底はこういった美しいレザーソール、これをグッドイヤーベルト製法で縫い付けていますので、サンダルと言いつつ修理をしながら長く履ける履物になっています。今回はジャックパンスタイルにグルカサンダルを合わせました。ドレスラインでも展開しているラストの特徴を生かすためにパンツ、ソックスを同系色で合わせて落ち着いた雰囲気を演出してみました。先ほどご紹介したグルカサンダル、こちらトレーディングポストオリジナルブランドのメンズモデルなんですが、レディース用のグルカサンダルも実は置いてまして、こちらですね、スペインのカルミーナからこういったものが出てます。展開カラーはこのリザードの黒、そしてこちら片押しのマロン、まあ、焦げ茶ですね、この2色展開です。こちらカルミーナのレディースモデルに関しましても、グッドイヤーベルト製法でしっかりと作り込まれたモデルになってます。
カッティングのこう絶妙な上品さ、とても素敵だと思います。皆さんぜひ履いてください。特にこちらに関しましてはソールがこのナチュラルカラーの仕上げになっていますので、よりこう軽快な着こなしができると思いますね。裏はこういった感じでヒドゥンチャンネル仕上げの美しいレザーソール、かかとの部分はラバーでよりこうグリップ力が高い実用性の高い仕様となっています。こちらの動画では商品やイベントなどさまざまな情報を発信していきます。チャンネル登録していただけると大変嬉しいです。ぜひご登録お願いいたします。あと今回ご紹介した商品は概要欄に URL を貼っておきますので、ぜひそちらからもチェックしてみてください。それではまた次回お会いしましょう。